ソーラー専門店株式会社関屋の電力代0円ソーラー換気扇を紹介します。夏の床下、天井、屋根裏、本当に熱い熱気がたまります。こういったソーラーで換気をしてエアコンの節約、もちろんこれはただのエネルギー電気で回ります。こういったものを活用してこのもうすぐ来る夏対策ご活用ください。